形で武装された車種が発車いたします。はい、お待ちどうさまでした。発車します。お待たせいたしました。本日も西武バスにご乗車いただきましてありがとうございます。このバスはひばりが丘団地七瀬駅経由武蔵境駅行きでございます。次はひばりが丘駅入り口ひばりが丘駅入り口でございます。運賃はお降りの際運賃表示でご確認の上お間違いのないようお願いいたします。東京バス協会では東京都シルバーバス条例に基づき東京都にお住まいの満70歳以上のお客様に都内の路線バス都営地下鉄都電に自由に乗れる東京都シルバーバスを発行しております。お取り扱いは西武バスの営業所案内所で承っておりますのでどうぞご利用ください。できるように失礼いたします。次はひばりが丘1丁目ひばりが丘1丁目でございます。バス停留特急は10円です。ご協力お願いします。団地系です。武装されるよろしいですか。次はひばりが丘2丁目浜田歯科医院前ひばりが丘2丁目浜田歯科医院前でございます。一応お願いします。次は中原小学校前中原小学校前でございます。はい、わかります。携帯電話をお持ちのお客様にお願いいたします。車内ではマナーモードに設定し通話はご遠慮ください。電車席付近では電源をお切りください。次に止まります。バスが止まるまでお待ちください。はい、入れますのでチェックですね。流れました。流れ小学校です。ありがとうございます。発車いたします。よしよしよし。次は男子経由前でございます。次に止まります。バスが止まるまでお待ちください。男性。よいしょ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 。
してありがとうございます。ありがとうございます。発車いたします。次は交番前でございます。次止まります。バスが止まるまでお待ちください。交番前でございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。発車いたします。次はひばりが丘電池西口信州大谷派新京寺はこちらでお降りください。ひばりが丘電池西口でございます。新京寺ひばりが丘幼稚園はこちらでお降りください。次止まります。バスが止まるまでお待ちください。タッチ西口です。ありがとうございます。よし。ありがとうございます。発車いたします。失礼します。次は緑町2丁目文化女子中学高等学校入り口。緑町2丁目文化女子中学高等学校入り口でございます。わかります。一応の通常です。次は六角寺倉庫前でございます。バス共通カードは車内で発売しております。お求めの際は試運転または停車中にお願いいたします。西武鉄道の駅売店やコンビニエンスストアなどの各発売所もご利用ください。次止まります。バスが止まるまでお待ちください。六角寺村前です。よろしく。
宿住宅、上宿住宅でございます。ご進行するなら、田無のモナコへ。田無駅北口、正面にございます。田無警察署からのお願いです。自宅途中や買い物があり、下積みが多発しています。自転車の前側に、セーフティーネットをつけましょう。タンクの入場をお願いします。次は、東京郵便局、東京郵便局でございます。西武バスでは、通勤定期券のお持ちのお客様に同伴される同居家族が、土曜、日曜、祝日、お一人100円でご乗車される、半送電付き制度を実施しております。運賃の支払いは現金に変わります。どうぞご利用ください。西武バスでは、環境に優しいエコドライブを推進しています。終点、信号待ち、交通渋滞などでエンジンを停止することがありますので、お客様のご理解をお願いいたします。次は、田無駅、レーザー治療専門の耳鼻咽喉科、ヒロクリニック入り口、田無駅、ネクト高い装置のいいとこ取り、東京個別自動バス入り口でございます。同日祝日放射場の山本眼科は、秋田3階にございます。西武新宿線はお乗り換えでございます。次、止まります。バスが止まるまでお待ちください。から注意です。